よし。できた。わかりましたよ。今日もね、師匠一番乗りでしたね。今日も朝4時までよろしくお願いします。でもね、この街今日はね、パーペガのいつも BGM にしてる中尾新橋アトリエペガサスのイベントないっぽいんでね、こちら吉田類の酒場放浪記流してますね。大好きな番組です。今日も変わらずミニギターあります。弾き語りしたいな、練習したいなって人はね、飲みながら待ってくださいね。なわけでお待ちしてます。当時田園風景だったという街の景観に合わせて建てられたもの。